ハリミズゴケは、ミズゴケ目ミズゴケ科に分類される。線類。北半球に広く分布する。日本では、本州以北で見られる。湿地や湿原などに多く生育しており、普通酸性の土壌で見られる。相対は、緑色から黄色。形容は三角形。枝葉は長卵形で、葉の先端は細長く尖る。葉縁には3から8細胞からなる弦がある。追突は赤い。 同所的に生育する大水苔などに類似するが、本種は葉が細長く、先端も細く尖ることから、区別できる。大水苔など他の水苔属の種と同様、苔庭や苔玉に用いるため、園芸用に販売、使用されることがある。そのために乱獲されることもあり、地域によっては個体数が減少している。また、より利用価値の高い大水苔などと、 同所的に生育していることも多いため、直接的に乱獲されなくても、他の種と同時に乱獲されるといったこともある。さらには、土地開発などによって、姿を消すこともあり、張水苔を含めた、湿地全体を保護することが求められている。ABC、アザートン・エトール、P302ABCDE、レッドデータブック I12009P684、ABC 岩月千之助、 水谷正美、原色日本戦隊類図鑑 P35、ありがとうございます。